こんな姿を見せるなんて本当に恥ずかしかったです <laughs> でも頑張りました <laughs> この歌詞の内容知ってますか <laughs> 知ってますか <laughs> どうやって通訳すごいですねみんな全部わかってますよね いや、初めてこの曲作ったときはあ、どうしようかという感じで、スタッフさん、まあ、みんながもう、ダメだよという感じで、これも発売したら、もう大丈夫かなっていう、<laughs> 危なくないっていうい、そういう反応だったんですけれども、も大丈夫ですよね、なんに 格好つけてるそういう姿しか見せないつからと思って、<laughs> 僕は1回、もうかしいうど、ペンダもに行ったし、<laughs> もう自分はすてきばらして、僕は <laughs> もう、自由地だからね、今日う、やっと名古屋でいつも打ちてめました。<laughs> も超うまかったですよこれちょっと朝今ちょっとビリビリでっていうか <laughs> いるじゃないか <laughs> まああこれ韓国だぞれ何 <laughs> いうかちょっとギリギリの心身の証とかっていうかいうかその体やっ動たですけどいやひそべってから力 できました。あの、えー。僕も、も、ま、う、あ、さすって、その韓国のスタッフさんも、初めて食べたんですけど、そ今,今日。みんな、うまいって言ってくて。なに、名古屋に来てから、何よりも、いつ嬉しかったですよ。その。え、そうし、うしが。 なんかなんていうかうまいって言われたら僕が嬉しい。で、ね、もわかんないんですけど。ではお別れしました <laughs> <laughs>。えー、ここから。すごいですけど結構我慢できてる昨日みたいに、ね。 大きく大きくきょ名古屋が最後の日じゃないじゃないですか <laughs> そうですよね <laughs> みんな全力で行いきましょう力最大限で <laughs> <laughs> もうしてることが全部出てますよね <laughs> 그래, 미카이라 좋아하고 왓슨아이. 아, 구구아, 세, 원, 이거 뭐야, 여진짜